未経験からいきなり事務職。全然ありです。未経験から始める事務職。キャリアウィンク始めてみる？リクルート。ここは勇者一行が魔王を倒したその後の世界。1000年以上生きる魔法使いフリーレンの旅路は激しいバトルや微笑ましい日常の日々でした。